愛知県内の企業経営者らで作るボランティア団体、名古屋キワニスクラブが、社会に貢献している団体を表彰しました。今年は生活に困っている団体に食品を提供するフードバンク事業を行うセカンドハーベスト名古屋と、風船を使って入院中の子どもたちに笑顔を届ける活動をしているぷくぷくバルーンの2つの団体が受賞しました。またキワニス文庫として病院の小児科や児童養護施設に絵本や児童書が贈られました。